おとりと前田香織のイセレベラジオ。皆さんこんにちは。アニメ異世界でチートスキルを手にした俺は現実世界をも無双するレベルアップは人生を変えた北条香織役、北尾あかりです。はい、そしてレクシア・フォン・アルセリア役の前田香織です。この番組はアニメイセレベの最新情報をお届けしつつ独自のコーナーもお届けするラジオ番組です。番組は私が進行する現実世界パート、カオリンが進行する異世界パートの2部構成となっています。ぜひ各コーナーへメールをどうぞ送ってきてください。ということで、今日は早速もう行っちゃいましょう。はい、今回のゲストの方をご紹介しましょう。こちらです。うさぎ役井上和彦です。イエーイ、和彦さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、うさぎです。まさかの4、ずっと言ってくれてる。猫とかだったら泣けるんだけど、うさぎ泣けないから。確かにうさぎの鳴き声って、うさぎって確かにピョンピョン。本当にまさかまさかのうさぎ役に、はい、ね、和彦さんをキャスティングし、そしてラジオにも、ね、確かに最初に言い出した人を表彰したい。本当に本当にすごい困りましたよ。いやでもそうなんですよ、和彦さんがゲストに来てくださるってこと知って我々ね、すごいドキドキで、でも本当に嬉しいです。いや本当まさかこんなね、 ご一緒できるとは。今までね、はい、いろんなところでこうちょっとニアミスみたいなことはしてるんだけど、同じ作品出たりはしてたけど、はい、あんまり一緒に収録っていうのは、はい、もう僕は恐れ多くて話しかけられないから。いや逆です、逆です、逆です。今日すごい嬉しい。初めてねガッツリ話せるからね。そうですね、この作品でも一回も一緒になれず終わってしまったので、そうそうそう、後ろ姿見てね、あもう帰ってきちゃったって。そうすれ違いだったガッツさん、早くスタジオ入ってくださいって、はい、すいません、ピョンピョンってやつだね。本当たくさんねお話ししたいですよね。はい、よろしくお願いします。今回は井上さんをお迎えしてお届けします。イセレベラジオスタート。まずは現実パート、イセレベ報告。はい、改めて井上さんはウサギ役を演じられておりますが、はい、まずはキャラのご紹介をお願いします。ピョンピョン。あれそれで全部通そうと。あれ僕はですね、規格外の戦闘力を誇ってるんですよ。すごいんですよ。そんなキャラだったっけ。ちょっと違ったな。今日はいいや。世界をね、あの守ってる、あの聖の称号を持ってる、はい、うんうん、あの神獣です。信じられませんけど信じられない。信じられないよ。この世界を滅ぼさんとする邪の脅威に対抗するべくですね、聖、はい、の称号を継承するお弟子さんを探してる。いねえかな。弟子いねえかな。弟子いねえかな。今日も探してるぞ僕は。かわいい、かわいいキャラクターだな。すごい癒されますね。うさぎです。はい、いやうさぎ役って最初聞いた時初めて、初めてですか。多分あらにゃんこはあるけど、にゃんこはにゃんことか犬とかあるけど、はい、いやうさぎは初めてですね。うさぎ役を演じられるってなった時にすごいやっぱり、でもどう思われましたか。うさぎと思って別のところで猫やってるから、うん、はい、あのそのイメージがあるのかなと思って、うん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 、でもかぶっちゃうとあれだからと思って、どんな変な声出せばいいんだろうと思って、最初テストの時にちょっと変な声出したんですよ。うんうん、そしたら和彦さん普通にやってください。えこの顔で普通の声出すのみたいな。ギャップがすごい。ギャップがそこだったんですね。逆にあの顔を見て普通の声出すことの難しさを知りましたね。はい、ああ確かに、はい、確かにウサギ師匠めちゃくちゃお強いですもんね。うん、その戦闘力もすごい高いし、なんかちょっとね、年配のおじいさんっぽい変なこう、はい、キャラにしようかなと思っていろいろ考えていったんですよ。あで第一声を喋った瞬間にすぐ止められて、普通にお願いします。え、ちょっとどんな声でやったんですか。え聞きたい。私は、すごいめちゃめちゃ特権ですよね。我々聞いてる。そう、そこ止められて、はい、そうだったんだ。普通にやってください。普通にやってください。普通に。凌介が。ちょっとだからね、なんか そこのギャップを埋めるのに、元に戻すのにちょっと
あの時間いりましたね。あ、はい、そうです。いろんなパターンをご用意されてたからこそ、まあ、そんなでもないですけどあれあれあれ、はい、ちょっとはね2、3パターンは、はい、ちょっとは用意してましたけど、いやまさかこの予想外に普通にやってくださいが来ると思わなかったのでいやでもね、その感じだからこそこう強さを感じられるというか。困りましたね。困りました変にやりたかった変な役、あのぜひ井上にやらせてくださいここで売り込んだってよ、うさぎも十分変だよいや、はい、なんかすごい強いね、人っていうそのイメージを言われて、何をやるんでもこうちょっと余裕がある、まあ、人じゃないわ、一羽ってね、うさぎだから一羽二羽って数えるんでしょうけど、そのイメージでやってくださいって言われて、で、全体の話数をと通じてもそんなに、そんなに出てないですね。なんかあの授けちゃって教えちゃったらもうしばらく出ないみたいな。そうですね、うん、でも予告を、そうなんよくぞ予告をよくぞ言っていただきました。もうウサギ役で一番喋ってるのは予告ですから。私あのびっくりしました、はい、聞きまさかの、そうですよ、最初からあのウェブでね、はい、言ってるんですけど、いやもうこんなに喋ったウサギは初めてだっていうぐらいもう皆さんあの予告だけでいいですウサギを知るには。ウサギさんが生き生きとね喋、はい、られていらっしゃいましたもんね。そうですね、うん、こんなに喋らせてくれるんだと思って、もう喜んで聞きとしてやってましたよ。はい、すごい贅沢な使い方をしたされてましたね、はい、セレブは、ね、本当になんかいっぺんに撮ったんですけど、あ、いっぺんに撮られたんですね、はい、うん、全話分、全話分、なんとなんと、まあ、こんなこと言っちゃいけないの。いや全然全然いいと思います。これからあの次々に予告があのオープンになっていくと思うので、楽しみにして、別の楽しみ方がねできると思いますので、ぜひそれを、僕は多分予告しか見ない、聞かない全部お願いします、全部丸っとこの間ね、なんか放送になったやつは出てきましたよね。あ、そうですね、これ言っていいんですか。はい、あ、もちろんです、はい、出てきました、うさぎ師匠が登場されましたね。はい、そう、現在6話までね放送されていますということで、はい、やっと中盤に差し掛かってどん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 お話がね、面白い方向に、行っていますけども。そうなんです、はい、人外キャラ演じる時のコツとかありますなんか聞きたい、なんか違い、ね、あんまり変わりないですよ。あんまり芝居、だって人外でーすって言って号外みたいな人外でーす、人外でーすって言って、あ、わかりました、人外やりますって。確かに普通にやってください、まあ、確かに今回に限っては普通にやってくださいって、普通は求められてたと言われてますからね。でもあとなんか人外やるときはどっか気持ち悪さをやりますね。気持ち悪さ、気持ち悪さっていう、普通ではこう考えられないようなところをこう膨らましたりとかして、確かに人じゃないですもんね、そうそうそう、こだわりがね人とはまた違うところにきっとあるんでしょうから、そこのところを見つけて、なるほど、はい、一番こういうところにポイント、なんか重き置いた方がいいとかってあるんです。なんでそこ突っ込んで自分がやりたいの、ちょっと夢なんですよね。なんかちょっとなんかちっちゃくてパタパタ浮いてる、あ、なんか肩をマスコットキャラクター的なね、ちょっとなんかああいう、だからそういうのだとみんな可愛くやろうとするじゃん。あ、そうです、逆にすると面白い、確かに、なるほど、オーディションとかで印象に、残るんだ、みんな大体可愛くやるんだよ、あ、でも可愛くやっちゃうかもしれないです、確かに、確かに一旦ね、一旦ちょっと行ったら、そうそう、だから本番あの最初にあのオーディションやりますって言った時にいきなりなんか180度違うことポンってやると、はい、みんながえってなる、なんでこんなコツ教えちゃってんの俺すごい、もうなんだみんな人外受かっちゃったら、俺のやるこれからやっていく人外の仕事がなくなっちゃうじゃん
やっと掴んだ人間めちゃめちゃ聞き入ってしまったダメだよ今のダメカットしててね使っちゃダメよでも、はい、これをメモみんな人間になっちゃうからメモしようこんな可愛い子たちに人間やらしちゃダメだよやらせてくださいでもこのラジオを聞いた新人声優たちがみんながみんな同じ手法をやって逆におってならないなんでみんなこんなみんなやばいなみたいななんでやばいやつを一回出してくるんだってみんなが、ねうん、オーディションゲームでみんなちょっと気持ち悪くやるみたいなここはね絶対カットしなきゃねもしそれをやったとしたらマルシー井上って言わないと思うなるほどもしくはマルシー和彦権利をしっかりと権利を使用してオーディションやるときにマルシー和彦ですどういうことだって一瞬になりますけどねおやおやなんか言ったってはい、ありがとうございますありがとうございますそして本日5月18日より第7話が放送されるということで、はいまあ、7話はね、うん、ついにルナちゃんが登場して、うん、いろいろゆうやくんとやるそうなので、うん、その辺を楽しみにしていただけたら嬉しいです、うん、はい、はい、ということで今の見どころも踏まえてぜひご覧ください。以上イセレベ報告でした。紀藤あかりと前田香織のイセレベラジオ現実世界ふつおた。その名の通り現実世界宛てのふつおたコーナーで私たち MC に聞きたいことを話してほしいことなどを幅広く募集しております、うん、それでは早速読んでいきましょう。ペンネーム三毛猫さんからいただきましてありがとうございます。紀藤さん前田さんゲストの井上さんこんにちは。こんにちは。パーソナリティの前田さんは新人の時外画の収録後に大先輩の三木慎一郎さんたちにお酒に誘われそこで日本酒の美味しさにハマってしまったとのことですが懐かしい。皆さんは先輩や友人に誘われてハマってしまったものや趣味はありますか？自分は新入社員の時に先輩に無理やりスキーに誘われそれ以来ハマってしまいました。本当にハマったのかなこの人無理やりだったけど、ねあ、そう、日本酒、あ、そうなんだ。あ、そうなんです。私あの本当にデビューしたての時にあの外画のちょっとレギュラーでご一緒させていただいた時に、うん、その三木慎一郎さんと海田優子さんと、うん、に連れられて、癖強いよ、二人ともね、はい、どうしようもないもんね、あの二人は。やっぱお二人とはよく何回も飲みに行かれたことは。海田すごいよ。いや、やっぱそうですね、うん、私も海田さん本当にお世話になって、もうなんかちょっと酔っ払ってくると本当ガンガンタメ口聞いてめちゃくちゃフランクですね、うん、なんか聞くとうん、はい、うんあでも想像できるうんじゃないだろ分かりましただろ分かったってそうでも海田さんめちゃくちゃ爽やかなんですよ、ね、んどんなに酔ってもずっと爽やかな方だからなんかこう姉子というかですね。その時に私初めて連れられたそのお店でマスミという日本酒を飲んだのがきっかけで日本酒がもう大好きになって。美味しいよね。そうなんです。あれお酒はよく飲まれますか？よく飲まれますね。そうですよね。一番好きなお酒は何？ジコンですね。ジコン？知ってるんだ。あ、もちろんです。あの美味しいよね。なかなか手に入んないもんね。ジコンも美味しい。そう。でも僕は大体純米ですね。ああ。飲むとしたら。うん、だから純米はちょっと安いんですよ。純米大吟醸とかそういうやつよりも安いんだけど味は好き。なんかあんまり混じりっ気がなくて。あ、じゃあ辛口タイプがやっぱりお好き。辛口好きかな。キリッとした。あ、お酒飲みてえな。お酒とあれこれ仙台ラジオだよねあれあれあれとか言ってそう、どうなんかあかりはこれなんかハマったみたいな、うん、誘われてハマった。誘われてハマった。でも誘われお母さんが、うん、私が子供の頃から銭湯というかお風呂屋さんに行くのが好きで、うん、それにいつもついて行ってたから、うんうん、今でもお風呂屋さんはすごい好きってよく行きますね。でもそれ私アカリンからさよく連れられてさ、そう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 、たまに銭湯一緒お風呂屋行ってるやんかそうなんです。すごい仲良くてですね。僕小さい時は家の前が銭湯だった、はい、家にお風呂がなくて毎日お風呂に行ってたんだけど、あの大きいじゃないよ船が、うんうんはい、あそこで泳ぐのが好きで泳いでたんだよく怒られてやっぱ泳ぎの禁止なんですよ、ね、お風呂屋さん泳いだら怒られますもんね。いやでも子供の頃泳ぎたくなるの分かる。泳ぎたくなる。あの湯船のところにこう捕まって、はいはい、で足でキックするとお尻で滑るじゃない
やんちゃだな。あれ同級生で競争してた。お湯バー巻いて石鹸こうやって塗って。俺それでよーいダン。ケンちゃん負けーとかやるって。めちゃくちゃ楽しそう。めちゃめちゃ楽しんでる。ね、あれね。急に思い出したな。懐かしいな。やってみようかな今度。今やらないです。今やったら終わっちゃいますね。目撃した人は。目撃されたらもう笠島さんがって。石鹸が残念だよ。追い出されちゃう追い出されちゃうどうですか、なんかハマってしまったものとか勧められて、はい、あ、僕ですか。僕ね3年ぐらい前に、うん、石の森漫画館に遊び行って、うんうんうん、そこの社長の木村さんっていう人に、うんうん、自転車やりましょうよって言われて、ツール・ド・東北っていうのが毎年秋にあるんですけど、うんうん、そこに出ましょうって言われて、うん、いきなりだって自転車乗るの、ここに自転車あるから試しに乗ってみてって言って、シューって走ったらハマっちゃって、あ、じゃあ買うとか言って、でも買ったはいいけど、もうすぐにもう申し込みはねもう終わってたから、じゃあ来年参加しますって言ったら、うんうんうん、コロナで2回中止になっちゃって、で去年初めてそのツールド東北に出て65キロ走ったんですよ、すごい、そう、だからそのためになんか一生懸命練習するようになって、うんうんうん、で自転車好きな声優がいっぱいいて、うんうん、で僕の今のところのコーチは伊藤健太郎っていうのがいて、昨日はねちょっと走りに行って、そうですね、昨日行って70キロぐらい走って、すごい、すごい、今日パンパンなんですよその状態で今日来られたんです、ね、駅の階段とか上がれないでもそうですよね、相当な距離だし、ね、来週伊藤健太郎とか勝アリとか、はい、あと別の一般の人が一緒にやって、あの佐渡に行くんですよ、佐渡、ツールド佐渡っていうの でそこで僕は半周なんですけど120キロ走って、うん、すごい、すごすぎる、これちょっとね、あ、もしかしたらハマっちゃったっていうのかなっていう、いや、それはもう確実にそうですね。え、どういうところが良かったんですか。なんだろう、自分では絶対出せないスピードが出るじゃないですか。あ、確かに、うん、それで普通のこうなんか買い物自転車、ママチャリみたいな自転車よりも軽くて、スーッと滑っていくんですよ。なんかスーッて感じが、何、自分が幽霊になったみたいな感じあ、そんなに速いんだ。でもあれ結構乗るのってすごいコツがいりますよね。最初からやっぱすぐスッと乗れる方なかなかいないって聞くから。あ、でもコツを教わればすぐに、その日の、あ、自転車が乗れればその日のうちに乗れます、うんうん、すごいな。一回だけロードバイクに回挑戦したことがあったんです。全然うまく乗れなくて。あ、そうなんだ。だからなんか全然コツがつかめる気がしない。ちっちゃすぎて足届かなかった。10歳のロードバイクじゃないとそれだよ。あ、でもいろいろサイズあるから。本当ですか。そう、自分のサイズにぴったりのを探せば。大人用の乗っちゃったのかな。はい、大人用だった。ちっちゃいだから、身長ちっちゃいだから146センチサイズのありますか。メーカーによっては結構刻み の, ああの細かいメーカーもあるので、そうなんだ、じゃ あると思います。マジでそれだと思う、それな気がする。いや、ちょっとリベンジしたい、うん、悔しかったんですよ。ぜひぜひ、あ、ぜひ、ぜひ教えてください。僕らボイスクルっていう、はい、自転車チームがあるので、チームがあるんだ。そこはね、今のところ男子しかいないので、すごい寂しいんですよ。こう言ってね、ぜひぜひぜひ、分かりました、レモンの輪切り持っていきます。はい、ということでありがとうございました。はい、以上現実世界ふつおたでした。それでは現実世界パートはここまで。この後は異世界パートです。さて、ここからは異世界パートです。まずはこちら、異世界ふつおた。リスナーの皆さんが異世界に行った時に体験した出来事やエピソードを送ってもらうコーナーです。簡単に言うと異世界妄想エピソードネタ合戦ということで、はい、もうこれはもうノリで乗り切るコーナーでございます。はい、いいですね。はい、ではでは紹介していきたいと思います。ペンネーム運命の車輪さんからいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。この前ゴールデンウィークを利用して異世界に行ったのですが、いや、混んでましたね。混んでた。混んでた。どこもかしこも渋滞で、結局ろくな冒険もレベルアップもできなかったです。やっぱり家が一番ですね。ちょっと早いですよね、異世界に行った。もうちょっと冒険しろよな、マ
ジで。じゃあもう現実世界でいいだろう。混んでるとは。混んでる。まあでもね、異世界のゴールデンウィーク。異世界にゴールデンウィークとか祝日ってあるんですかね。どうか、どうやっぱ現実世界の人たちがみんなゴールデンウィークだからって言って異世界に行ってたのか、うんうん、あ、なるほど、うん、境目が割とない感じの、うん、だから混んでたのかな、ね、某ネズミの国感が半端ないけど。はい、ということでじゃあどんどん行きましょう。ペンネームアンモナイトのカラーグさんからいただきました。ありがとうございます。はい、ゴールデンウィークに異世界テーマパークへ行ってきました。あれ繋がってんじゃん。あれ、なるほどね。ペガサスの遊覧飛行は風が気持ちよくて最高でした。さらに大奥肉のとんかつは絶品。お土産にエルフの香りの香水を買いました。帰りは魔女のほうきに乗って帰りました。なんでもあり。一体どこにあるんだろう。ちょ、情報量が多いですねこれ。いいな、なんかエルフの香りの香水ってめちゃくちゃ良くないですか。どんな香りなんだろう、ね、森、森じゃないですか。やっぱ森の香りなんじゃないですか。香りがするな。癖癖って言わないでください。エルフに謝ってください。ちょっと、はい、ということで続きまして、ポンポンを持った猫さんからいただきました。ありがとうございます。私が冒険者として異世界を旅し始めて1年が過ぎました、うん、平日は仕事で、冒険できるのは休みの日だけなので基本ソロです。もともと休みの日は一人でいることが多かったので、その辺はあまり変わらないですね。一番変わったというなら月曜に声が出るってことですかね、うん、技や魔法を叫んだりするので、というか噛むと発動しないので死活問題です。今では発声練習が日課になりました。PS 声優さんってすごいんですね。あ、自分ちゃんと言わないといけないから、うんうんうん、ね、滑舌とか頑張ってるってことかな。か声優さんなんかスタジオに入ったら異世界だからね。確かに毎日毎回いろんな役やってるからね。そうですよね、いろんな世界に行ってますから。あのアフレコブースの扉からが異世界ですよね。でもそうですよね、なんか異世界のやっぱキャラクターたちって当たり前のように長ゼリフですごい呪文言ってるじゃないですか。なんであんなに長いんだろう、あれどこで覚えてるんですかね。そんな長いんだったらなんか全部終わっちゃいそうだよね。確かに唱えてる間に、唱えてる間に、いや私だったらそこ狙ってば攻撃しますよ。ズシャーって言わせねーつですですはい、みたいな感じでございました。いや、またまたみんな毛色変えてきてめちゃくちゃ上手なコーナーになりましたね。いや、ありがとうございます。以上、異世界ふつおたでした。紀藤あかりと前田香織のイセレベラジオ、続いては理想のチートスキル。もしも一つだけチートスキルが手に入れられるとしたらをテーマに、リスナーの皆さんから理想のチートスキルを送っていただきます、うん、いわゆる大喜利コーナーです。はい、じゃあ今回もね、ユニークなお便りが届いているので紹介していきましょう。はい、定規屋さんからいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。私が手に入れたいチートスキルは10分先の未来を予見できる能力です。まあ何に使うかというと、用途はギャンブル、かっこもちろん光栄なんですが、基本レース系のものはだいたい5分くらいで結果が出てしまうので、これでまず外すことはありませんね。それ以外にも、例えば急いでいる時の10分は自分の行動次第で結果が大きく変わったりするので、ぜひ欲しい能力です。ああ、10分先の未来を予見できる能力か。これは不幸になるね。うん、あんま良くないの、ね、でもですね、これは確かにな。もうこれ不幸確定だね。厳しい。ズバー。そのこと思っちゃいかん。確かに、いやもう本当そうですね。10分先の未来、もう要はね、やっぱもうチートとはいえど、それをね、やっぱ合わせちゃいますからね。うん、そうね、うんうん。チートダメだね。チートに厳しい風彦さん。はい。ではではでは続きまして、なおさんからいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。パーソナリティの皆さん、こんにちは。こんにちは。こんにちは。自分が手に入れたいチートスキルは、美味しい料理が食べられるお店をすぐに見つけられる能力です、うん、友達とお昼を食べる時や旅先で穴場の店を見つけたい時など、場面に適したお店をチョイスしてくれます、うん、このスキルで店選びのうまい頼れる人としてチヤホヤされたいです、
あ、これでもちょっと、これはいいね。これは師匠どうでしょうか、大丈夫でしょうか。これはいいけど、みんなにチヤホヤされ、チヤホヤされたいっていうのは、ここはどうかな。あ、もうこれは、ね、師匠お怒りですね。自分の能力だけでいいんじゃないですか、はい、そうですよね。うん、いいとこに当たったって思って、ね、うん、本当ですよね。これ舐めてますよ、なんかね。よくこういうとこ通らなかったの。人になんかどうこうっていうのはさ、どうなのそれ。ですよね。寝返るの早くなって。黒い。見つける能力は非常に素晴らしい。まあ、確かに、ね、そうですよね。そうそう、みんなのためにとかだったらね、うん、まだそうだね。まあ、このチヤホヤされたいからっていう理由は確かに、うん、YouTube とかに載っけてさ、ね、再生数稼いでさ、そこまで予見されてる、ね、人間の心の汚いところ、ね、心の汚いところを和彦さんは見つけてくる。すごい。でもなおさんすごいね、もう赤裸々にちゃんと素直なとこまでね言ってくださってましたね。はい、ということで、ね、ありがとうございます。では続きまして、はい、ニララさんからいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。僕が欲しい能力は氷を生成する能力。へー。あー、能力を使ったバトルでは氷の粒手を相手に飛ばしたり、うん、氷の剣を作ったり相手を氷漬けにしたりとかっこいい技が多いですよね。まあそれは置いといて、僕が氷の能力が欲しい理由はこれから暑くなるからです。エアコンをつけると電気代が心配になりますが、自分で氷を出せばただで涼しくなります。またかき氷も好きなだけ作れます。なんか可愛いですね。まあ確かに地球に優しそうだよね。これは憧れるな。憧れますね。今ね、天然氷のかき氷流行ってんじゃん、すごく。そうなんですね。しかもあの一杯1200円とかさ、1500円とかする。そうだ、一人一杯頼まなきゃダメなの、こんな山盛りなのに。絶対食べきんないのに。ええー、友達と行っても一個分けしようかってダメなんで、一杯ずつ頼んでください。多分彼の能力使ったらもうすごい大儲けできる。ダメだ、大儲けした。やばい、かずみさん、また人間が、やばい、人間の汚いところ。こんなことに使っちゃダメだ。ダメですよ、師匠。でもみんなに喜んでもらえる。確かにね。それは500円ぐらいでそれでやってくれる。あ、これで安く提供すればね。これだとみんな喜ぶ。お待ちしております。私行きたいな、そのかき氷屋さん。はい、ということで皆さんたくさんありがとうございました。ありがとうございました。以上、理想のチートスキルでした。エンディングのお時間です。まずは温泉から至急のお願いでございます。温泉サポーターのアカウントをお持ちの方でツイッターアカウントでログインをされている方はメールアドレスでもログインできるように設定をお願いします。特に温泉プレミアムサポーターに登録されている方は必ずメールアドレスでの連携も行うようにしてください。ツイッター社のサービス内容変更により今後ツイッターアカウントでのログインが行えなくなる可能性があります。温泉プレミアムサポーターの方はログインできなくなると課金に関わる問題が発生する可能性がございます。今後ログインに関連するトラブルに対応するためにお願いします。はい、そしてお知らせです。アニメイセレベは東京 MX、BS11、KBS 京都3テレビで放送中です。また FOD にて地上波先行配信中です。その他配信サイトでも配信中です。はい、原作小説が第1巻から13巻まで、スピンオフガールズサイドは第1巻から2巻、コミカライズは第1巻から4巻まで好評発売中です。そしてシリーズ200万部突破記念スペシャルムービーも公開中ですのでぜひご覧ください。はい、そしてオープニングテーマ曲となっているツクヨミの逆転劇、菅氏香さんによるエンディングテーマ「ハチミツ」は Apple Music、Spotify などのストリーミングサービスや iTunes ストアをはじめとする主要ダウンロードサービスにて配信中です。アニメ「イセレベ」を題材にしたブラウザゲーム、異世界でチートスキルを手にした俺は現実世界をも無双する、レベルアップは人生を変えたパラレルユニバースが事前登録を受け付け中です。ゲーム公式 Twitter では Amazon ギフト券1万円分など豪華商品が当たるキャンペーンを毎日実施中です。パラユニで検索してフォローよろしくお願いします。お願いします。そしてイセレベのブルーレイ&DVD ボックス上巻が7月26日に発売決定。初回生産特典には原作ミク先生書き下ろし小説収録の特製ブックレットが収録、その他キャラクター原案桑島レイン先生書き下ろしボックスなど豪華特典がついておりますのでぜひチェックしてください。そして温泉プレミアム限定でお届けするおまけ番組もあります。題して本日のナンバーワンリスナー、
その回読んだメールの中から出演声優的ナンバーワンを決めます。ぜひこちらも聞いてください、うん、ということで、はい、和彦さん今回はゲストに来ていただいてありがとうございました。すいません、お邪魔してなんかめちゃくちゃ楽しかったです。めっちゃ楽しかったです。そのためになる話から、はい、はい、もう来れたら、これに来れたら呼ばないでください。来てくださいよ。来れなかったらまた呼んでください。来てほしい、来てほしい。ラジオ自体どうですか、最近。久しぶりかな。あ、久しぶり、うん、お、そうだったんだ。そうですね、前はね、うん、猫の番組とかで、うん、あの続けてやってましたけど、うんうんうん、なんかたまにゲストに出ることはあるんですけど、うんうんうん、ラジオ久しぶりですね。楽しかった。貴重な、貴重な1回に、はい、でね、普段あんまりこうなんか接点がなかったお二人ともいっぱい喋れたので、うんうんうん、今後ともよろしくお願いします。よろしくお願いいたします。ありがとうございました、はい、ました。ということでお届けしたのは北条香織役紀藤あかりと、レクシア・フォン・アルセリア役前田香織と、そしてゲストのうさぎ役井上和彦でした。バイバイ。